大阪で一番安い A5 黒毛和牛無限食べ放題。今日行ってきたのは天王寺のこのお店。ここは数多くの芸能人も訪れる A5 黒毛和牛のすき焼きと焼肉が破格の値段で食べ放題できると今話題になってるお店で、早速注文したお肉は注文後にカットしてくれるから、もう鮮度がレベル違うし、質のいいお肉とライスを無限に食べれるの幸せすぎたな。デザートまで優秀のこのとんでもない食べ放題をできる方法があるから、みんなもぜひ行ってみて。